どうも、アラベです。沖堤防にやってきました。まずはね、朝一なんで、ちょっと強波動で誘っていきたいと思います。やべやべ、ドラグいる。めっちゃドラグいる。これベイトいるな。強い。今日も京都で向かい風が強いですね。食ったー。普通にゆっくり巻きで食った。元気やね。重いよ、かなり。めっちゃ元気やな。がっつりいってるわ。勝負ありでしょう。よいしょ。
サンキューマジで。はい、行きます。バイバイ。ありがとう。楽しいところを打ってで打った方がいいかな。はい。よっしゃ、食ったよ。ちょっと投げるコース変えたら出てきたね。自分から入ってきた。あだだだだ。振り分けんだ。すごいね。うわあ、当たった。今当たったな。はい、次サイズ感は一緒なんですけど、ヘビータイプのモデルでちょっとより深くを探っていきたいと思います。カラーも変えてるんで。すごいな。難しそうやな、その釣りは。はいはい、じゃあジャーキングしていきたいと思います。動きをするような君たちは。しかもね、案外飛ぶんだよ。甘くはないよね。ジャーキング食った。ベイトジャーキング食ったね。でかっ。これでかいよ。でかいでかい。
よしっと。うわでかっ。サンキュー。おー、行きますね。ありがとう。バイバイ。はい、元気に戻っていきました。どっち？この城か。でかい、この城が。楽しい。よいしょ。さあおいで。よいしょ。あ、そんななかったです。50ジャーキングですね。綺麗な60はないですね。はい、バイバイ。